はい、皆さんこんにちは、ミカミックスです。ガンダムブレイカー4やっていきたいと思います。で、コンフィグでちょっと最初見てみよう。長押しかで、ちょっとなんかいろいろあってわからんけど、まず一回チェックするのはこれなんだよね。上下の軸だけ反転させて、まあ、とりあえずあとデフォルトでやっていこう。ではニューゲームで始めていきます。まあ名前はいつもの通りミカミックスで、まあ、ちょっとサクサク進めていきましょう。いきなり話しかけてごめんな。なんかキョロキョロしてたから初めてなんかなと思って。ほんでよかったら一緒にミッションせえへん？初めてのプレイなら僕がいろいろアドバイスできると思うで。な、そうしよう。よっしゃ決まりや。なんかトンパみたいなこと言い出してきたな。まあ最初はチュートリアル。さあミッションスタートやで。よっしゃ、ナイスプレイやったで。というわけでチュートリアル終了で、まあなんとなく攻撃手段は結構豊富な感じ。 S だな。これでビームスプレーガンが2つ。あ、ちょっと性能違うな。陸戦型ガンダムのビームライフル。なんか どの数値見ればいいんだ。射撃攻撃力はどれも一緒か今のところ。これでどうすればいいんだ。チェックしよくわかんないんだけど、プライス、わからん。いいや。ほなら次はカスタマイズやね。お、パーツが変わってるね。なんか強制的に右腕がザクになったんだけど全然良くはないだろう。ちょっと一回右腕元に戻したいガンダムで、頭ジムがある。まあ、さっきのチュートリアルで手に入れたやつか。頭、ボディ、右手、左手、足、バックパック、これはライフル、ライト、ロングレンジウェポン、右手の射撃武器、レフト、ロングレンジウェポン、左手の射撃武器。あ、両方持てんだ。でライト、クロースレンジウェポンだから、これ接近戦の右手、左手で、シールド。すげえ装備できんじゃん。これ何、これビルダーズパーツ、スキル、これ使ったな。アーマーリペアもあるんだ。回復系でしょ。オプションスキル、あ、オプションスキルがこれバルカンか。これバルカンは多分あれか、ガンダムの頭を装備してるからで終わりか。じゃあジムとかバルカンあったっけ。あ、あるな多分。あれジムの方は強くね。なんか反応速度が上がるんだけど、ジム頭でも 1% どうなの。上がり幅が分かんないけど、体もジム持ってんのか。あ、腕はない。陸戦型ガンダム2つあるけど性能ちょっと違うな。こっちの方が強い。なるほど。まあそんな感じで、まあ、ちょっと最初なんでそのままデフォルトガンダムでやっていきます。じゃあミッション受けていきましょう。お、これ出撃シーンかっこいい。ミカミックスガンダムいきまーす。宇宙だぞ。ミッションスタート。フィールド制圧ミッション。いよいよ本格的なミッションスタートや。敵の殲滅。前と一緒で基本的には出てくる敵を倒せばええだけやから落ち着いてプレイしていこう。今のところこの格闘のビームサーベルが普通に強いんだよな。射撃よりはなんか格闘っていう感じかな。これコンボ入れないように、なんかとりあえず振ってればね今のところだけどなんとかなる。で射撃しながら近づいて、あ、なるほどね。でこれでパーツを落としていく。あ、両機いるんだな。お、これはインパルス。
耐久力が高い敵との戦いでコンボをつなぐ。耐久力が高い敵がいます。ブレイクコンボが途切れるから、あ、なるほどね、雑魚を先に倒していくみたいな感じ。めっちゃ巻き込んでるし、これ必殺技あるんだね。これ強い、めちゃくちゃ強いぞ。モビルジーン、このドロップはあれだよね、多分ちょっとランダムがあるよね。次のエリア、あ、勝手に移動した。先へ進むのかと思ったらワープしたわ。まあ、まだ最初だからね、ちょっと何も考えずに全然やってはいける。いよいよボス戦、迫力あるバトルができるから楽しみやね。お、これはジム、お、ジムの結構攻撃じゃない？あの、なんかスタークジェガンっぽいな感じがね。でもジムでしょ、これ多分スタークジェガンのあれ装備してんのかな。え、ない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 、待って、ジムヘッド、トライしよう。こっち、え、助けに行くつもりなだ、誰こいつ。分かった、そういうことなら僕も行くわ。お、ヤクト動画がいる。ファンネル使うんじゃねえか。ほら、これ強い、これマジで強い、このめっちゃ振り。てか、まあ普通に格闘が強いな。お、ヤクト動画手に入れた。レッグギラ動画、ライトアームギラ動画、強化は S。 あーちゃー、これは派手にやられとるね。あーちゃーって心配とかないの？え、女の子？助けに来るのが遅いよ、せっかくの初プレイだったのに。助けてもらっといて、そんな言い方はないんとちゃうかな。何言ってんの、あんた助けに来る前に迷ってたよね。見えてたんか。でも助けてもらったことは変わりないし、ガンダム、これ何のあれだ、俺は言うよ。ベース、ありがとう。ガンダムの格好で照れててもなんか微妙なんだけど。結構やるじゃない。さっき言うてたけど、君も初めてのミッションなんやね。うん、頭はなんかちょっとデスサイズ、これ後ろにつけてんのベスバーじゃない？って、あんたたちも初めてなの？いやいや、僕は経験者やから、彼が初めてやね。じゃあ、このタオ君がどれだけ役に立ってるのか、なんかいまいちよくわかんないな。次はお待ちかねのボス戦やで、めっちゃでかいのが出てくるから、ビビらんようにな。ほな、行くで。SD ガンダムはどうなの？なんか強いのかがわからん。いいな、ベスバー俺も使いたい。 F91 めちゃくちゃ好きだからね。ボスアプローチ、ガンダムじゃん、巨大ガンダムって感じ。え、巨大ボス、ブレイクポイント、あ、 V 破壊みたいな感じね。バリア、ダメージを与えてゼロにすると再び本体にダメージ、なんかそういう感じか。ちょっと待って、これ後ろに背負ってるけど、まず足を破壊しよう、そしてひざまずかせる。合ってんのよくわかんないけど。おっと、待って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 、なんか逃げよう。お、爆発してきた。お、ひざまずいた、ひざまずけ俺に。マルカン、なんかダメージすげえな。ちょっと待って、これこのね、振り分回しがマジで強い。あ、ちょっと待って、来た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 、逃げろ、行ってー。でも絶対あんまり痛くなかったわ。あ、これちょっとやばくない？ガード、受け身、なんかめっちゃスーパーサイヤ人化してる。ちょっと待って、行ってゲロビ入ってきた。あ、めっちゃやられてんじゃん、あの、もうボディじゃなくて足が。あ、倒した。なんか、よくわかんなかったわ。よかった。とりあえず S だ。ミッションコンプリート。え、全部 S なんだけど。まあ、そんなもん、最初だから。え、なんか手に入れた。ニュータイプなんとちゃう？アックス、ヒートホーク、ボディ、モビルジン。リザルト結果で物が手に入りますと。これ金か、クレジット。銃弾とアックス、
近接の中で攻撃力が高い、チャージ攻撃もあります。これはフォルティングレーザー対装甲ナイフヒートホーク、あこれでもあれじゃん、なんか星が3つついてる、レアリティか。あでもレベルもあるぞ。これはレアリティは高いけどレベルが1。えなんかすげえいろんな要素があんな。こっちもあんじゃん普通に。ビームガン、これジムのビームガン、ヘッド、モビルジン、ジム3、モビルジン、モビルジン。あでこっちがレアリティ高いわ。レアリティ高いからなんかアビリティみたいなのがいっぱいついてる。ギラ動画、ギュネイ専用ギラ動画。足、あバックパックもあるわ。これバックパックって何、何に影響する、スラスターとかかな。でシールド、なるほど。次へ行こう。キットはこちらになります。で普通にショップもあるね。ガナーザクウォリアー、ガンダム1万円、えギラ動画も1万、全部1万円じゃん。ジェガンがいる、スタークジェガンとかにしたいよね。あフォースインパルスオンじゃん、1万円だ。これでもキット全部揃ってるってこと。ビルダーズパーツはこちらになります。ほんほんほん、これ何、プロフィールカード。あこれ自分のアバター的な感じか。あと全然まあ当たり前だけど少ないね。フォースインパルス悩むな、別にそんなすげえ高えって感じもしないし。あヤクト動画がある、これファンネル使えんのかな。ちょとりあえずじゃ一旦フォースインパルスとヤクト動画、これを買ってみよう。購入、はい、ありがとうございました。とりあえず一旦全部ヤクト動画で揃えました。なんかまあ本来はねいろんなパーツ組み合わせてっていうのがあれなんでしょうけど、ちょっとまずは統一カラーでいきます。まあ武器はねいろいろ選んでますけど、でテストモードがあるんでちょっとファンネルどういうのか見てみたい。でなんか EX なんでね、いけファンネル、おいった。でえどうなってる、あ当たってる当たってる、なるほどこういう感じか。で一応こっちもファンネルあるんだけど、あ一気に両方射出してるな。あとシールドがねこのメガ粒子砲が強い、こっちの方が強くねえか。まあファンネルとりあえず飛ばせておく感じでいいのかな。なんか消耗してないよね一回飛ばしちゃえば。で別にフィンファンネルとかじゃないからアイフィールドにもならないし、飛ばすだけ飛ばしちゃっていいな。これファンネル2つ一応つけたんだけどさ必要なかったね。なるほどこれが強いっていうのがなんとなく分かった。ちょっとゲロビっぽい感じね。よしちょっとヤクト動画でやってみよう。ファンネルがちょっとあんま強い感じがしないな、こうやって見る感じ。まあヤクト動画のファンネルだからかもしれないけど。ではミッション2、その名はマイスター。おやっぱ出撃シーン反映されてるね、ちゃんと機体のあれが。いやでもやっぱりこれ見た目もちょっと気にはしていきたいよね、せっかくだから。性能とか今回ビームサービル系の格闘系がねなんか単純に攻撃力強かったからちょっとナイフ系装備してんだけど。華麗なプレイに見惚れるがいいわ。ターゲット機体を倒せ。あ、ウィングガンダム、どこだウィングガンダム。ターゲット撃破ルール、特定のターゲットを倒していく、ターゲット以外倒してもクリアできません。あ、なるほどね。とりあえずファンネルやっとくか。あ、ファンネル今できねえんだ、あれがないから。これね攻撃力だけは高いから。いや周りの敵もやっぱ倒した方が良かったか、ちょっと急ぎすぎたけど。お、今度リオ型番で書かれてるな。あ、リーオフじゃねえ、トールギス。リーオフはこの周りの取り巻きだ。おお、ドーバーガンか今の。あ、だからやっぱりさ、あ、これサーペントじゃん。で、どっち、どうだ、こうか。このミサイルも一応装備してんだよね。格闘が強いな、やっぱり。あ、ファンネル撃てんな。SS こいつらどうか、マジ役立ってんのかわからん。
今のところは順調やね。でも油断したらあかんで。でまたインパルスか。言われなくても分かってるよ。後ろは任せたから。右手の射撃と左手の射撃ですか。パンネル座っとく。行けパンネル。わからん強いのかどうかがわからん。マジで格闘が強い。ただそれだけ。エールストライク。あれ今ストライクだった。ちょっとインパルスとストライクの区別が全然ついてなかったな。今ファンネル飛ばす、飛んでんのか。もうファンネルはすでに1500とか超強いんだけど、このなんかナイフ超強い。ストライクバージョン違いが今回いっぱい出てくる感じか。待って、あ、起き上がり、自分で起き上がんなきゃダメなのこれ。いやマジ強いんだけど。こっちの火力が半端ないですね。1500が瞬殺できるんだけど。まあまだまだ全然だから簡単だな。あ、そうか、メガ粒子を2つ使うってことか。ゲージを。今んとこ射撃武器全然使ってないかな。でボスはまたちょっと特殊なやつが出てくるのかな。誰、ちょっとわかんねえ。かなりモビルアーマーっぽいけど。こいつは手強いで。とりあえずファンネル飛ばしとこう。いけパネル。あ、待って、まだやられてね。え、あいつらやばいよ。足をやる。まずはパネルはまだで、メガネショット。いけ、どうだ、なんかわかんないです。このね、ミサイルもうぐちゃぐちゃよ。ダメージがわからん、マジで。どうなってる？あ、ファンネル飛んでないな。いけ、ファンネル。ファンネルの恩恵がマジでわかんない。あ、ちょっと待って、なんかやばいよ。スーパーサイヤ人化してんな。いけ、ミサイル。で、ちょっとまた、この、L の必殺技と R の必殺技が慣れないな。殴ってるのが一番、殴りが正義だな。ミサイル撃って、どうなってる、マジで。射程が短いなこれ。火力は高いから。なんかなってる。あ、パリア入ってきた。いけ、パネルからのゲロビ。忙しい、結構その忙しいよこれ。やることがボタン慣れしてないと、ちょっとね、今自分が何やってるのかもよく分かんない。その狙ったのがなかなか出しづらい。勝てな、ってか結構もう2番目のボスとしては。でパネル飛ばして、おお、待って待って待って、超スーパーゲロビじゃん。あとね、ジャンプとダッシュがなかなかこううまく使い分けができないな。ボタンが一緒だから、ちょっとジャンプは止まってないとブーストになっちゃうんだよね。ここもあれってどれ？ざっとこんなもんね。もうやる気と根性があれば、ぐちゃぐちゃです。こんなルールでもどうってことない。頼もしい限りやな。これがだから、右手がヒートホーク持ってて、左手が変なナイフみたいなの持ってんのよ。アックスクリア、ダブルガトリングガン、バッチリだったよ。ザクマシンガン。あ、そうだよね、ハイグレードとかね、リアルグレードとかマスターグレードとかも多分あるから、カスタムポーズとかね。なんかもはや何を手に入れたんだかわからん。ちょっとこれで見ていけばいいのか。マシンガン、ザクマシンガン、あ、多分連射機能だよね。頭がガナーザクウォリアー。ボディはちょいちょい手に入れて、右手、エールストライクあんじゃん。サーペント、ダブルガトリングガン装備。
完全弾幕型だな。サーベントカスタム。あ、違うんだ。ダブルガトリングガン装備。でもレアリティ高いよ、これ。サーベントカスタムのこっちはレアリティ高いし、レアリティとレベル両方高いのを見つけないといけないのかな。そこら辺がちょっとハクスラ要素があるっていう感じ。ちょっとアセンクもフォースインパルスを中心に、まだあんまりちょっと性能っていう感じじゃないんだよな。よくわかんない。あ、下がる。めっちゃ下がる。フォースインパルス。バランス悪い。ちょっと一回フォースインパルスで整えてから考えよう。あ、なるほど。これなんかつけられるんだ。右足につけて。え、ってか、違うな。なんかすげえいろんなとこにつけられんな、これ。すげえ変なとこにつけられてて、これ大丈夫か。え、こんな細かく設定できるんだ。こっちをバランス悪いな。つま先にくっついてるやんけ、ミサイルが。ま、これをもしつけるとしたら、ま、ここかな。大丈夫なのこれ。なんか重量とかない、あのアーマードコアみたいに。でこれやって、でそう、あともう一つダブルガトリングガンも普通にあるんだよね。縦の横にくっついてるからこれ。これも、あ、すげえ変なとこにつけられんな。え、ちょっと、まあ、装備できるだけ装備してる。超重量すげえ気になるんですけど。え、重装甲モビルスーツみたいになってきたな。で、エクスカリバーがある。バジュラビームサーベル。シールドガード負荷。突進攻撃か。連続攻撃が強いんだな。四角をよく使うから、これにして、一応エクスカリバーで突進できるようにもしとくか。三角。で、これ何？あ、ナイフ連続攻撃か。これもいいね。これでいこう。で、バルカン系とかなんだよね。シールド投擲か。で、これバルカンか。押し続けて連射。ダブルガトリングガン。ヘビーアームズとほぼ同等のビームガトリングガン。あー、これちょっとやってみる。ん？どっち？これ。ね、これ。左。え、なんかわかんないです。右。え？前段発射って感じこれ。じゃあ。で、シウスはバルカンだ。一応バルカン三角にセットしておくか。これ何？あ、これここでやんなきゃいけないんだ、結局。あ、これ両方もできるんだ。だから、なるほど。右だけ発射するとか、左だけ発射するとか、両方発射するとか、両方発射しよう。これはもう。で、そうだね、なんかちょっとテストモードだけ見よう。まずビームサーベル強で、右手が変なナイフなんだよね。で、これがビームライフです。あれ、ビームライフだよね。チャージもあって、で、左は右のあれか。だからで、これダブルガトリングガン。え、攻撃力超弱いんだけど。連射は効くけど。これがミサイル。あ、ミサイル今いくつだった。あ、ミサイルはいい。で、シウスはまあさすがにバルカンだからあれとして、で、バジュラビームサーベルがこれ強っ。で、エクスカリバーの突進が、え、近くて、あ、そういうこと？え、弱くね？連続攻撃、やっぱ近接が強えな。普通に近接やって、なんか必殺技叩き込むのがいい気がするんだけどな。今のところちょっとファンネルもね、強さがよく分かんなかったし、いまいちこうダメージを与えてる感がないんで。だってこの、これだってサーベルの攻撃力でしょ。だってビームガトリングガンダブルマジ弱いよこれ。だって銃だもん。まあ、こっちのミサイルの方が強いよね。なるほど。まあ、とりあえず、まあ、装備としてはこれ重くなってるけど、やっぱあんまりスラスター性能が下がってる感じはしないけど、まあ、いいのかな。まあ、とりあえず一旦装備はじゃあ、フォースインパルスをベースに組んでみましたっていう感じですね。まあ、本当はもうちょっとね、パーツが増えてくれば、いろんなね、あの全然違うパーツを組み合わせて
まあ、ガンプラとして完成させていきたいんですけど、まあ、ちょっと最初なんでまだあのスタンダードに進めていければと思います。まあ、全然あのやった感触はまあ普通に面白いよね。まあ、前作とかはやってないんだけど、まあ、前評判もねあの良さそうだったんで、まあ、このまままた、ガンダムブレイカー4を進めていきたいと思います。というわけで今回はここで終了します。最後までご視聴ありがとうございました。チャンネル登録高評価していただければ幸いです。